昨日ね、サッカー、みんなで見る、芸人仲間で見ようということでさ、夜中の11時にみんなで集まってってことで、ウエストランドの井口と、イニエスタのモノマネので、ちょっとプチブレイク中の鬼ヶ島の、アイアム野田さん。と、モグライダーのともしげ。似てるよね。と、あと、ニャンコスターのスーパーサンスケ。まあ家が近いからってことで、まあ高円寺で、みんなで見ようっていうことで。それで僕が大阪で収録だったの。まあ間もそうだけど、大阪で収録でちょっとギリギリになっちゃいそうだから、場所を設けといてって言って。ちょっとイニエスタにね、連絡して。イニエスタにって言っちゃったよ。アイアム野田さんにね。僕が、やっぱ最近めちゃくちゃおごってるから、もう上からいけるのね。全部おごってるからね。野田さんも全然それでいいから、おごってよっていうことでも、契約は結ばれてるんだけど。先輩だけど。ちょっとそう。そうなんだよね。野田さんに対して僕がちょっと今、収録で大阪にいるんで、確保しといてください、場所って。わかった。東京でね。みんなで見れるところ。わかったよって言って。じゃあ、前の、中野の、カラオケでいいって。ともしげが働いてるみたいな。いや、でもちょっといつもと同じになっちゃうから、それ、まあ、カラオケボックスだからさ、身内だけでの、ね、見ることになるわけじゃん。芸人だけで。カラオケボックスの中だからさ。やっぱテレビとかではあるように、パブリックビューイングみたいな。みんなでちょっと騒ぐっていうのも感じたいなと。一回は。ね、盛り上がってるし。ね、サッカー。みんなでわーみたいな感じで、ね、盛り上がって、まあね、女性の人とハイタッチとかもやっぱ嬉しいわけ、楽しいじゃん。そう。一体感も出て楽しいから、こんな機会ないからさ、そういうところはないですかみたいな。そういうところはないですかパブリックビューイング的なところはないですかって。まあ、ちょっと探しといてくださいよ、みたいな。そしたら、メールが来て、パブリックビューイング、ないよって言われて、ないって。ないことはないよ。だってテレビで見てるし、こっちは。別に高円寺にまあ、縛りとかもないわけだし、別に、まあでも高円寺ないだよね、みたいな感じであっち行ってきて、いや、高円寺ないですよって言って、高円寺の中でパブリックビューイングはないんですかって言ったら、まあ、でもまあ、じゃあちょっと調べますよって。調べてないじゃん。ないよって言って、めんどくさいだけじゃん。調べてないのにこっちおごってんだよ。おごられてる人の動きじゃねえよと思って。なんでちょっとないよとかちょっとね。かましてきて。いやいや、ないわけ、バカにしてんのって。いや、だってそうじゃん。だって、ないよで、それで、って屈服する人、こんなお金儲けられないよ。もう一回連絡したら、メールね、したら、まあ収録前にね、そしたらなんか、まあちょっと、まあ高円寺にあったんだけど、スポーツバー的なね、ところあったんだけど、いや、あったじゃんと思って。あったんだけど、まあちょっと、満員だったって言われて、満員ってと思ったんだけど、満席とかだとわかるけど、満員って言うなと思って。おごられてんの。満席じゃないと。満員っていうな。店だから。満員、いや、もう立ちでパンパンなのかわかんないけどね、それは。っていう状態なのか。そう。ハブ的なところね。どうなのかな。でも先輩でしょそう、まあ先輩。いや、マジ総額300万ぐらいおごってんじゃん。マジで、リアルで。いや、そうですよ。だって旅行代とかも一緒ですもんね。それこそ水曜日のダウンタウンの熱海のね、やつとか全部僕払ってますから。旅行代も。全部そう。本当だよ。どういう顔して怒られてんの動きが悪いからね、先輩。払ってるくせに。おかしいよ。ヴィッセル小宮にね、移籍したんだからさ、ちゃんと動けよ。イニエスタが。野田ヴィッセルなのに。そう、満員いてと思って。満席でごめんねってなって。いや、まあじゃあいい、しょうがないですよって。まあ収録、始まって、まあ終わったら、じゃあまあ一応撮れたよって言われて。まあ、一応みんなで集まれるところ撮れたよと。じゃああるんじゃないですか。まあいいや、ありがとうございますって言って。
まあ、ありがとうございますもういいかと思って。いやいや、俺言わなくてもいいかと思って。いや、まあね。いやいや、その反射的に出ちゃって、いや、もったいないことしたわと思って。ありがとうございます。別に言わなくてもいいやって怒ってんだからって。そう。人に出るのは別にいいんだよ。本当だよ。寿司とかめちゃくちゃ食わしてるからね。本当に。こっちがオーナーだからね。そう、それで大阪で収録で、まあちょっと大阪、収録が押してね。うん、そう、伸びて、押して、それで8時40分ぐらいに大阪駅出発の新幹線に乗らなきゃってことで、それでタクシーで大阪の駅着いて、そしたらもう明らかにその転売の人がいてさ、転売の、サインの転売の男の子がいて、それもマジ振り切って。マジで、いや、そりゃそうでしょ。それとも、そう、8時35分ぐらいにタクシーで着いたから、走って行ったじゃん、僕。ね、一人、走って行ってね。それ急いで飛び乗って、まあ、結局、東京着くのは11時10分ぐらいになって、もう間に合わなかった。だから11時40分ぐらいに高円寺着くってことで。まあ、それまでの、流れだけは把握しとこうと。普通だったら家帰ってゆっくり見るところなんだけど、まあ、そう、ネットとかでもう連打して見て、まあ、ツイッターとかでもツイッターが早いじゃん。ゴールしたみたいな。何で検索すればいいのかなと。最初ゴールかとか思ったり。で、ゴールも、それポーランドで検索。ポーランドも怖えなとか、ポーランドってあるんだけど、ポーランド戦がどうのこうの。でもツイッターのトレンドを見るだけでいい。トレンドが一番早いから。とかも考えて、新幹線降りて、タクシー乗って言われた店行ったんで、楽しみにして。行って、呼ばれた店行ったら、ただのもう焼き鳥屋だったの。パブリックビューイングじゃねえんかい。お店の上の方に、ブラウン管的なテレビが。定食屋のテレビ。もうずーっと見てたの。首めちゃくちゃ疲れる。もうイメージでは大スクリーンとかでさ、プロジェクターみたいな。プロジェクターとか、女の人とかもいてさ、そうそう、8インチかっていうぐらい。と思って。8? そうそう、ぐらいの。あれ喋ってて。そうそう、いや、それもうみんなで応援するんだけれども、一応まあ、井口は、まあ、日本のユニフォーム着てて、それでまあ、イニエスタの格好をした、なんでかわかんないけど、ひげ蓄えてオールバックにした野田さんが、ただの気持ち悪いおじさんが、ただビッセル神戸のユニフォーム着て、誰も笑ってないの。隣にもいるんだよ。まあ、でも女性の人がいればいいんだけど、普通に、ベロベロのおじさん2人。隣の席で。とんでもないよ。普通にまあ静かにね、でもまあいいやと思ってもう集中してみようと思ってさ、みんな応援するわけよ。そうしたらもう酒井豪徳っているじゃん。酒井豪徳がボール持った。そしたらもう隣のベロベロのおじさんがうるさいの。豪徳だ酒井豪徳豪徳寺最悪だよ。なんでここなんだよ。おごられてんのにお前なんで選んだここって。あわよくばさ、だからその女の子いてさ、ハイタッチ。あわよくば、その流れでパコりたいじゃん。パコりたいって言っちゃってるよ。書きたいじゃん。絶対ダメだよ。なんでなんで別にいいじゃん、別に。いや、その流れでね、仲良くなって。仲良くなってパコりたいじゃん。そういうロマンがあるのが、いや、まあね。ロマンがあるのがサッカー。そこと結びつけないで。いや、まあそこでね、やっぱ怒られてんだからさ、その女の子仲介役になってさ、野田さんがめちゃくちゃ笑わせて、僕はね、あっちが、ボケてこっちが突っ込んで、ツッコミの方がモテるじゃん。それあわよくばパコりたいわけ。理想はそれだったんだけれども、焼き鳥屋でマジでおじさん2人ベロベロの、豪徳シュートなんだよと。シュート外したらさ、惜しいとかなるじゃん。そしたらおじさん2人、あれメッシだったら入れてたのになとか。いや、そんなめちゃくちゃ言うなよ。いや、待ってメッシだったらとか。それで、そうね、外して、凹んだと思ったら、女性サポーターが時々映し出されるで、日本のね。そしたら、そのおじさんがね、かわいいねうっせえつまみ出せなんでおごられてんのに、ここなんだよ。お前、あいつ、野田が悪いよ。野田って言っちゃってるよ。いや、そうね。でも川島が止めたりしたらさ、まあでもこの間ミスしたからさ、この間の試合ね。パンチングね。からかわかんないから、川島が止めたらさ、帳消しみたいな感じで、一向感出すな。なんだよ。めちゃくちゃ酔っ払って、帳消し
だんだん笑ってきちゃって、なんだこいつ。で、なってて、いや、もう静かに見たいよと思ってた。そしたらその三助が後から来て、遅れてきて、まさか、一緒の、まあ、隣、めちゃくちゃ近い席で、おじさん二人と飲んでるとは思ってなかった。プロデューサーの人と一緒に飲んでると思って、マジで帽子取って、ちゃんとお辞儀して、ニャンコスターのスーパーサンスケです。偉い人だと思って。マジで勘違いして。余計なことすんなよって。そうしたらもうおじさんもさ、気づいてさ、いや、なんだよお前って。変になんか挨拶してくんだよね、スーパーサンスケだって呼ばれた。ニャンコだとか。ニャンコではないけど。ニャンコの方じゃないけど。縄跳びやって縄跳びの方じゃないし、もうだから、いや、鬱陶しいから、いや、静かもうほっといた方がいいんすよって。サンスケも余計なことすんねん。でもまた後半始まったりして。そしたら、その、股抜きすんのね、ボール。ボールをなんかその、選手がさ、股抜くじゃん。時々ね。そしたらさ、股抜いたとか、おじさんと。いや、少年サッカーじゃねえんだからさ、股抜いたよちょっと待ってくれ。オーバーヘッドしろとか、あと、センタリング、オーバーヘッドだいや、ゲームとかじゃないんだよと。あと、その後、チャンスワンチャンスとか、全然、豪徳寺は略してるからわかるけど、ワンチャンス、さっきとルールちげえよと。ちゃんと3回言っただけ。そう、ちゃんと3回。おかしいですね、とか言って、イニエスタもなんか参加しだして、なんか、テンション上がっちゃって。で、自分受けると思った。そしたらそのおじさんとか、すげえしらけてて、なんでイニエスタなの日本代表と関係ねえじゃん。いや、よく考えたら関係ないから、全然受けるはずないんだよ。まあね。イニエスタですとか。いや、だから何日本対スペインだったらね、わかるけど。あと似てないよ。一番決定的なこと言われちゃった。素人の人に。あんなに何でも盛り上がる人に。ね、そんな冷静なこと。でも、ね、やっぱなんだかんだすごいね。やっぱその最終的に、最後まあその策略的にさ、ちゃんとトーナメント進出できたじゃん。そうしたらみんなもう最終的な一体感出て、いやーみたいな。やったーやっぱ気づいたベロベロのおじさんともね、まあ抱き合ってはいたよね。最終的にはね。途中まあその後もあったよ。なんか普通に外したりしてたらさ、なんか、いやー、麻雀してりゃよかったよ。こんなの見るんだったとか言ってたけれども。まあそういうのもあったけど、みんなでも、おーみたいな感じになって。だから最終的にはその、月曜日とか言っておじさんが、月曜日ここでみんなで集まろうみたいな感じで、いいじゃないですかってみんな言ったんだけど、結局そのおじさんと別れた後、みんなで冷静に考えたら月曜日どうするってなったらみんな、まあ、一斉に、まあ、みんなの考え一緒だよね。まあ、ここはもう避けとこうか。焼き鳥屋じゃないとこにしよう。さすがにおじさんと一緒はね、きついから。いや、確かに。それはきついよ。そう、月曜日は違うところで集まろうっていうことになったんだけど、結局考えたらなんで野田さん、あんな怒られてんのにさ、あそこにして、あとイニエスタで滑ってんだと。怒られてんだったら受けろよと思って。せめてな。せめてイニエスタで受ける。いや、とんでもなかったよ。全然パコれねえしよ。